進化を続けてきた美少女ゲーム、しかし今大きな曲がり角を迎えています。ここ数年販売本数が下がり続けているのです。そこで各メーカーはこれまでにない作品作りを始めています。エア、クラなどなど泣き芸で知られるこちらのメーカー、6月発表に向けて新作作りの真っ最中です。ということで向かったのは大阪。出迎えてくれたのは営業の瀬中さんと制作の藤井さんです。制作の現場に特別に入れてもらいました。こちらは絵に色を塗る作業。そしてすぐ隣では音楽制作が行われていました。意外とコンパクトな現場なんですね。今回の新作リライトでこのメーカーが立てた戦略は、得意なシナリオをさらに進化させることでした。そこでシナリオライターとして外部から大物2人を招きました。緻密な人間描写に定評のある田中ロミオさん、ミステリアスな展開を得意とする有機師073、この2人に社内生え抜きのシナリオライター殿川優斗さんが加わってシナリオを仕上げました。まあ、その田中ロミオさんが一番あの世界設定などをこうしてますし、逆にその後から入った、まあ、自分ですとか、龍騎さんはその出来上がっているところからこうさあどんな話を足そうかって言って積み上げていった感じなんですね。新しいものを作ろうというところをこう結構みんな意識して作ってて、全く違う作風の3人が力を合わせることでSF ともミステリーともつかないさまざまな展開を見せるストーリーを目指したのです。これですね。3人で書き上げたシナリオは原稿用紙およそ9000枚、通常のゲームの3倍になりました。例えばこう同じ人を見てる時でも、このルートだとものすごくいい人なんだけれども、こっちのルートだとものすごい悪人に見えたりとか、人間ってなんか表向きなところと裏向きなところがあるんですけれども、それをこう両側から見るような状態をそのゲーム中に作り上げてる感じですかね。例えばヒロインの一人ルチアは男勝りな学級委員長、しかしある時は純情、またある時はミステリアス。一人のキャラクターでもさまざまな顔を描き分けているのです。こうして完成したシナリオに基づいて、ビジュアル面でもこれまでこのメーカーの作品にはなかった新しいシーンが次々に描かれていきました。アクションシーンとかもちょっと試してみたいなっていう、自分が描きたいっていうのもあったんですけど、その今までのキーではやっぱりそういうシーンっていうのがなかったので、ちょっと入れてみたいなとか。シナリオへのこだわりで新境地を目指します。シナリオでなく全く違うアプローチで挑戦するのがこちらのメーカーです。このメーカーが得意としてきたのはダークでハードボイルドな